2011年10月24日没、950年誕生、生後すぐ皇太子となる、667年即位、少し気候があったので、政治は叔父の藤原実頼がやっていた。気候の詳細、足を怪我していても、蹴鞠をし続けた、父に男性のシンボルの絵を送りつけた。清涼殿の小屋にずっと座り続けた、病気で寝込んだ時大声で歌を歌った、火事で避難する時大声で歌っていた。後の話になるが、徳川家定も似たような症状があった。そうなると、次期皇太子問題が出てくる。候補者は二人、同房等との第四王子の為平親王と第七王子の為平親王。当然、為平親王となるわけですが、為平親王の義父、源の高明をよく思ってない人が多く、969年謀反をでっち上げ、首謀者は源の高明とし、取り巻きも島流し、処刑されました。結局、次期皇太子は森平親王となり、彼は森平親王に上位し、上皇となる、源氏物語の冷静帝とはイメージが違いますね。赤痢で帰らぬ人となりました。彼は誰？